兄の中町、神戸市北区なんですけども、神戸市北区の兄の中町の JA さんで購入した人参なんですけど、結構ね、こういうふうにもう腐ってしまってるものとか結構あったりするんです。で、あと、まあ、知識的なところで、オクラに関して黒くなってるところ、あれカビです。で、そういったことも、販売員の方たちが知識的にお持ちでないというところが、問題があって、販売員の人たちがね、販売員、まあ、そこの JA で、働いている人たちが、まあ、こういうふうに名前が書かれてあって、まあ、誰それさんが、あれ名前はもう書いてないのかな。以前、まあ、名前が書かれていたんですけども、この辺の近辺で、生産された方たちの、まあ、物によるのかもしれません。で、置きに来てるからとか何かそういうふうなね、言い訳をするんじゃなくて、普通に考えて、まあ、法律ももちろん当てはまってくるんですけども、腐った商品なんか、並べてはならないっていうことぐらい、しっかりと理解して働きましょう。あまりにも仕事のレベルと、あと喋った時の受け答えが稚拙すぎます。ホテルマンとして働いていた私としては到底考えられない対応の仕方ですね。ところが完全に腐ってます。で、まあ人参で、まあ、多々あるケースですけども、まあ、基本的に色がこうちょっと黒ずんだりしてるところはもう腐ってきてるところです。